うん、5期生でディズニー行ったんですよ。ディズニー C。ああ、 C。で C ってお酒飲めるんですよ。ああ、聞いたことある。お酒売っててお店で、うんうんうん。ちょっと待ってくださいね。また。うん、すいません。でお酒買えるんですけど、うん、うちのそのラミちゃん、雪花ラミちゃんが、まあ、結構お酒をたしなむ方。はいはいはい、お酒大好きで。ね、で、モモスネネちゃんと、まあ、オマールポルカさんはちょっと後から合流するんで、うん、この時いなかったんですけど、うんうん、いやちょっと飲み物を買ってくるっつって、うんうん、で席取っときたかったので、うん、じゃあネネちゃんが席座っと待っとくねっつって、うん、待っててで私とラミちゃんがじゃあ先に買ってくるわっつって、うんうん、わーって言ってでお互い飲み物買って、うん、ラミちゃん2本ビール紙コップに買ってきてくれたんだ500ミリのついてって、うん、でそれ席戻って行って、うんで、ラミちゃんがそこで、あ、ネネちゃんの分の飲み物も聞いとけばよかったって言ってて。うんうんうん、でもネネちゃんは2本あるから、1本自分のだと思ってて。ああ、確かに確かに。あれそれネネのじゃないのって言ったら、うん、いや違うよ、2本私のビールだよって。ダブルビールしてたっていう。すげえすごい、もう両手にお酒飲むのが当たり前なんだきっと。だから、あれはちょっと面白かったですね。へえ、そうなんだ。すげえあのね、本人曰く、もう一回買いに行くことになった時に大変だから、うん、竹2本買っちゃうわつー感覚で2本買ったらしいんですよなるほどねすごいなお酒が好きなんだねうん、ラミのだよって言ってすげえで、その時のねねちゃんの反応はあーみたいなそうなのって言ってねねのじゃないのって言ってねねのじゃないよってねねのじゃないよ違うね決まってんじゃんって言ってましたもんラミちゃんがすごいなだからこれも多分知らない人から見たらうん、うん、え、2本も買うのみたいな